はい、こんにちは。ギターグレイ講師の斉藤雅人と申します。今日はちょっと一風変わってクラシカルな曲をご紹介したいと思います。誰もが知る、歓喜の歌ですね。ベートーベン作曲のジョイフルジョイフルですね。はい、僕この曲大好きで、小学校の授業でたくさん歌った曲があります。その時歌ったドイツ語まだ覚えてます。あと天使ラブソングを2で歌われてたりとか、いろんなところでねたくさん聴いてきた大好きな曲です。この曲をですね、初心者の方からちょっと中級者の方まで、楽しんでいただけるようなアレンジを3パターンご用意しました。だんだん難しくなっていきます。ぜひねそれぞれ楽しんでもらえればと思います。まずパターン1として冒頭でねご紹介しました。まずこれが全ての基礎になっていくので、ぜひ最初から最後まで聴いていただけると分かりやすいんじゃないかなと思います。こちら楽譜は無料で公開しております。下の概要欄ですね、無料でダウンロードできるようになっておりますので、僕の手書きでちょっと申し訳ないんですけども、そちらぜひご利用いただければ、分かりやすいんじゃないかなと思います。この曲はですね、基本的に3フィンガー奏法というものを右手使っていきます。薬指と小指できればで大丈夫なんですけども、やっぱりボディにペタッとこうね、軽く触れとくと、それぞれの指が弦の位置をすごく把握しやすくなりますし、間違って隣の弦弾いちゃうとか、音がね粒が揃わない、音量が揃わない、音色がなんか毎回ちょっとずつ違う、なんか妙に引っかかるとか、様々な問題を解決しやすくなると思うので、薬指も小指どちらかでもいいですし、まあ両方でももちろん OK です。難しいとかね、なんか中指動きにくいっていう方すごく多いと思うんですけども、そういう方はまずね、まあ話しちゃってもいいと思います。ちょっと不安定になりがちだと思いますけども。で、親指は4弦と3弦の担当です。4弦か3弦を弾くときは親指で弾きます。2弦を弾くときは人差し指、1弦を弾くときは中指です。このバージョンですね、まあ指2本で最大2本使いますから、親指と人差し指しかね使わずに一応演奏することもできます。ただそうなると人差し指が1弦に来たり2弦に来たりするんですね。指が移動しますから、やはりちょっとそこだけ不安定になりやすいんです。指は固定してしまった方が比較的、安心かなと。できればね、いろんな指使えた方が後々いろんな曲弾くにもいいので、親指を弾くときは4弦と3弦のどれか、2弦は人差し指、1弦は中指で担当していってください。あとは指使いはですね、赤い文字で一応ね書きました。まずこちらぜひちょっと守ってやってみてください。それからなんか自分この方がやりやすいなとかねあれば、そちらでもいいと思います。ただこの曲一番気をつけたいのはレッドリングということになります。レッドリングです。その和音の音は、そのコードの範囲の中ではなるべくその音を伸ばし続ける。そうすることによって和音の音が伸びていって、その上にメロディーがなりますから、非常に美しく聞こえると、ブツブツバツバツ、聞こえなくなりますね。指を離してしまったりすると音が止まっちゃいますから、なるべく押さえっぱなしにしながら、余った指とか必要な指を押さえたり離したりしていきます。で、そのレッドリングを視覚的に分かりやすく青い横線で書いておきましたので、ここまで伸ばすんだよっていうので書きました。ぜひ頑張ってみてください。まず出だしなんですけども、1弦2フレット人差し指に押さえてもらって、ここがまず出だしのメロディーですね。2、2、3、5。メロディーの音は音符上向きに書きました。親指で弾くベース音は下向きで書きました。この曲はメロディー音とベース音、まあ、低音下の方の音ですね、この2層構造になってます。メロディーだけだったらなんですけども、最初の音と同時に全音符で4弦開放弦が書いてあります。これを最初に弾きます。で、これ4拍伸ばします。4弦はで、その間にメロディーがこのように弾いていきます。ピアノでいう右手と左手の役割になるんですね。ピアノ右手でこうメロディーとか和音ジャラジャラね弾いたりしますね。左手は低音で1音とか2音とかこうね、ドゥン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 ベース音を弾いていきます。ウクレレ奏者とかギタリストもですね、ソロプレイをソロアレンジをするときは、基本的に同じことをしてるんです。右手の親指がピアニストでいう左手の音になります。上の3本の人差し指、中指、薬指がピアノさんでいう右手の役割を果たしています。親指だと4弦開放弦ポーンです。最初の音と同時にこれを弾いて、このように上がっていきます。そしたら次3弦2フレット人差し指で押さえてもらいますが、この時小指1弦5フレット離さないでください。で、ここね離さないんです。1弦5フレット小指で人差し指スッと上げて、3弦2フレットで同時に弾きます。
で、今度は人差し指を離さないようにして、1弦が薬指、中指、開放弦。ここまで人差し指離さないでください。最後の1弦開放弦を弾くまで人差し指を離さない。これがレッドリングという意味です。はい、難しいですね。ついついこう他の指気になっちゃうと、パッて離しちゃったりします。使ってる指、今動かしてる指以外の音も気をつけていかなくてはならないのがソロウクレレですね。難しいですけど、まあこれ脳の神経回路がだんだん繋がっていくと思うんで、たくさん練習していけば自然とできるようになります。なんか理屈じゃないですね、これはね、もうね。で、そしたら、3小節目。はい、4と3出てきました。これ薬指と中指で押さえてください。絶対に押さえてください。この指以外だとちょっと美しくならなくなっちゃいますね。はい、親指で3弦4フレット。2弦は人差し指ですね。2弦の担当は人差し指ですから。で、同時に弾いたら、薬指離さないようにして、で、今度1弦開放弦。で、最後、人差し指。1弦2フレット。これで E マイナーの形が完成してるという、構造になってます。薬指とか中指が寝ちゃって下の弦、こうね、鳴らなかったりっていう方多いと思うんですけども、それやっぱ指が寝てるからです。爪が長かったりすると押さえにくいと思いますし、親指がちょっと下向きになった方がいいですね。上に出てるとやっぱその分指寝ます。まあ親指上に出てるだけならまだし、もう手首が上がってる状態。これは最悪です。これ絶対やめてください。下に持ってきます。手首が上がった時点でいろんな曲、もうウクレレってほとんど弾けなくなっちゃうんですね。下向きなんです。そうなると親指がね、上か下ぐらいになります。まっすぐぐらいだったらいいんですけどね、こう上に来ちゃうとアウト。気をつけてください。はい、あと指先で真上からまっすぐ指の先っちょで押さえていくポイントです。そしたら次、人差し指ですね。1弦2フレット、これ押さえっぱなしです。で、3弦開放弦で弾いて。普天支部ですから、これ 2拍目裏に1弦開放弦が。1と2と、とのとこでこうね、1弦開放弦弾いて、3と4と。3拍目のところで、人差し指で3弦2フレット押さえて、1弦開放弦と同時に鳴らすと。1と2と、3と4と。一弦開放弦と同時に次の2フレット、3弦の方を弾いたりとかしないようにしてください。ここちょっとずれてますからね。一弦は1と2と3と4と。親指は1と2と3と4と。組み合わせると1と2と3と4と。こうなってきます。わかんなくなったら口で数えながら言う。口で数えながら言えないってことは、わかってないですね。ちょっとぜひ、これを機に練習してみてください。これ練習フレーズに、実は。まあ、その練習にもね、この曲かなり役立つと思います。その曲を教えたいというよりかは、どちらかというと、この曲を使って伝えたいと思っております。拍、ちょっとずつ気をつけてみてください。で、2段目行くと、まあ、ほとんど同じです。1段目できれば、結構もう半分くらい実はできたかなっていう感じです。で、2段目行くと、3小節目まで1段目と同じですから、最後の4小節目だけがね、ちょっと違いますね。1と2と3と4と。はい、わかんなくなったら上のメロディーを弾いて、下のメロディー弾いて合わせてみるとかね、少しずつ慣れてみてください。で、3段目はですね、もうメロディーが、また2段目と同じメロディーに戻ってきます。で、親指がね、3弦開放弦から始まっていきますね。はい、最後の2フレットはどうしてもしょうがないので、全部離してしまって人差し指から1弦2フレットまた入ってみてください。で、ここでちょっとリッとします。ちょっとずつゆっくりだとかっこいいですね。で、1弦2フレットをきっかけに下の段に行ってアテンポ。アテンポ、元のテンポに戻るという意味です。ちょっとゆっくりになったけど、また元に戻る。普通のテンポに戻る。はい、クラシカルですね。ちょっとかっこいいので、ぜひやってみてください。で、あとは2段目と同じです。最後リッとしておしまい。最後の音とかね、こう2音同時に鳴らすときって少しこうトトーン、親指
人とか親仲とか少しずらすとやっぱりね、かっこよくなりますね。メロディーがちょっと後ろにずれるような感じになりますから、メロディーのとかより目立つかと思います。はい、こんな感じで第一バージョンですね。親指は最初の1拍目とか、3拍目とかでポーンって1回弾くだけの、フレーズになってます。そしたら、次第2バージョンです。こちらは今度はメロディーは変わりません。メロディーは変わらないんですが、親指、この、ベース音ですね、低い方の弦の音が四分音符になります。どういうことかというと、こんな感じです。もう親指と、右手のもうエクササイズになりますね。メロディーとか左手の動きは全く同じです。先ほどと同じなんです。ただ親指が忙しくなる。そして四分音符を、弾き続けるというものになります。ここでメロディーと噛み合わないところが出てくるんですけども、そこがね、普天四部とか八分音符が出てくる。大体ね、四拍目とか、あとはね、三段目の二、三小節目とかになってくるんですけども、ここがですね、リズムわかんなくなっちゃうんですね。親指で四分音符。リズム取りながらメロディーを。弾いていくわけなので、例えば1段目の4小節目とかも親指はこう弾いてるんですけど、メロディーはこういうメロディーです。はい、メロディーでリズムを取ってる人はここがすごい大変になってくると思います。音楽する上でリズムはメロディーで取っちゃダメなんです。そのベーシックとなるもっと土台の部分で取っていかないと、こう音を伸ばす拍の部分が分かんなくなっちゃいます。ここをですね、メロディーが鳴ってない部分も拍取れるようにするという練習でもあります。これかなり重要です。苦手な方も多いんじゃないでしょうか。そういう意味ではメロディーをよく知ってる、そして四分音符で親指も単調にアレンジすることができましたので、これかなりそういう意味ではリズムトレーニングになってくるかなと思います。1等、2等、3等、4等と数えながらですね、この図のように噛み合うところ、噛み合わないところ、噛みましたけどね今ぜひとかですね、ゆっくりからぜひ練習してみてください。ゆっくりから、めちゃめちゃゆっくりから練習してください。さらに上級者向けです。今度は親指が普天四部バージョンになっていきます。さらにメロディーと噛み合わないし、親指とメロディー、これを独立させないといけないですね。もうてんやわんやかと思います。ぜひぜひ、これ一番かっこいいと思うので、ここめがけてやっていけたらすごいですね。こんな感じです。こんなイメージです。うおー、ちょっと頭こんがらがってきますね。はい、これもやっぱり親指とメロディー合わない部分をしっかり取るというのが大事です。ですから頭の中で1等2等3等4等しっかり1等1等2等3等4等。1拍目と3拍目はメロディーと同時であることが多いですよね。最初の方とかジャンと弾いたら1弦弾いて4弦弾いてジャン1弦4弦、
い、こんなイメージです。結構4小節目が毎回ね、なんかもう紛らわしいですけども、3段目とかはですね、もう、2、3弦人差し指、2弦薬指、次弦開放弦。これも最初に押さえてしまって、これのアルペジオだと思うといいですね。はい、左手動いてませんからね。で、最後、人差し指上げて、4段目にね、入っていけば OK です。メロディー練習、そしてリズムトレーニング、そして著作権フリー万歳。はい、SNS 等で拡散していただいて大丈夫です。楽譜もフリーです。ばらまいてください。まあ、その時に、斉藤先生のアレンジだよっていうのを一言添えていただいて、チャンネル登録で、お願いします。簡単ではありますけども、今日ここまでにしたいと思います。ぜひ、このレッドリング、ですね、音を鳴らしながら次のメロディーを弾いていったりとかするのを、レッドリングっていうんです。これ非常に大事な概念なので、ソロウクレレする上では非常に大事です。別の動画でこれに関してはね、もうちょっと優しい曲とかで、ご説明してますので、もしよろしかったらそちらも、ご覧いただけるとより理解が深まるかと思います。はい、歓喜の歌、素晴らしい曲です。ベートーベンかっこいいですね。はい、ウクレレっていろんな曲がね、弾けて楽しいですね。これからも、たくさんね、こういう曲、特に著作権フリーの曲から攻めて、行きたいと思います。何かね、リクエストありましたら、ぜひぜひコメント欄とか、メッセージいただけると嬉しいです。それでは今日はここまでにしたいと思います。オンラインレッスンもやらせてもらってます。カフェトークというところでやってますので、下の概要欄からお申し込みいただけると嬉しいです。リアルレッスンもやってますので、ぜひぜひお問い合わせいただければと思います。いいなと思ったら、チャンネル登録やいいねボタンを押していただけると非常に励みになりますので、これからもどうぞよろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。頑張ってください。ジョイフォー、ジョイフォー。バイバイ。